この小さいリールで 200g 超えのジグをね、うん、シャッフルの楽々だよね。楽々、回収も楽々ですよ。これはね、素晴らしいよ。おお、来たか。いた。来たか。おお、本命。本命かな。知らないけど、重量感あるよ。来たかもしれないよ、これは。来たかな。いや。何この緊張感。お、あと10m。さあどうだ。白。どうだ。おお、タラ。よし、タラ。サイズアップ。おお、来たね。大きいですね。でかいね。うん、でかいでかい。タラ服、タラ服ね、来たよ。お、あ、カジカ。カジカ。いろんな魚いる。すごい。おお、あ、フグ。え、トラフグ？あれ、ん、何フグ？マフグ。マフグ。すごい入れ食い。入れ食いですね。でもこの入れ食いもさ、これヘビータックルでやってたらすごい大変だと思うんだよね。こんなライトの感覚でできてるから、なんか一匹一匹こう遊びながらできてて、これはね、やっぱライト時代になったからならではの面白さだね、きっとね。ロッドもね、ソルティガのベイトの今一番硬いやつなんですけどね、これでもね 300g 超えのジグをこうね、しゃくらなきゃいけないんで、大きい重いメタルジグをこう跳ね上げるための今はね、バランスタックルなんですけど。お、ちょっと、お来たんじゃない？でもね、ボトムからちょっと上がってましたよ。でも結構重い。なんだこれ。さあ、来たよこれ。おお、あ、出た。おー、来た。お、期待あり？どうでしょう。白っぽいのが、あれ。ただ。でかい。なんだ、大事にいっちゃいましたね。おいしょ。ある？おいしょ。あった。おお。